私もある。後で見てるね。思い切っていっちゃおう。
ドクター。からまだ始まってないって。どうぞ私をめちゃくちゃにしてください。私まだやれるよ。ドクター。ごめんなさい。
ドクター。お姉ちゃんに会え本気出すか。